ちょっくら手話講座。日常で使える優しい手話をご紹介します。今回の手話は1、地震、2、台風、3、避難です。1、地震。両手の手のひらを上に向け、同時に前後に動かします。2、台風。両手を右上から左下へ下ろす動作を繰り返します。3、避難。握った両手を斜め後方へ同時に動かします。